はい、こんにちは。今回は破壊力とスピードがやばい3人のガーナ人ボクサーを紹介いたします。アズーマ・ネルソン、元世界2階級制覇王者アズマ・ネルソンは、抜群の身体能力を生かした強打とスピード、堅実なテクニックを兼ね備えたコンプリートファイターで、歴代軽量級ボクサーの中で最強の呼び声が高いボクサーの一人です。当初は大振りのパンチを振るうことからアフリカの野生児と呼ばれていましたが、キャリアを重ねるにつれ細かいテクニックを習得し、素質に溺れることなく、普段から自己節制と練習を怠らなかったため、プロフェッサーと呼ばれ尊敬されていました。世界初挑戦はサルバドール・ファンチェスに激戦の末敗れましたが、1984年12月に KO キングのウィルフレッド・ゴメスに、敵地プエルトリコで2度目の挑戦をいたしました。敵地でゴメスコールの中、ネルソンは強烈なプレッシャーをかけ、後半に KO キングを捉え、11ラウンドに強いパンチを浴びせ、ついにノックアウトし、 WBC 世界フェザー級王座に体感しました。ネルソンはサルバドル・ファンチェス、ウィルフレッド・ゴミスに続き、元ファン階級王者のジェフ・フェネックと1992年3月に対戦しました。しかもこれまた敵地のオーストラリアで、両雄はこれが2度目の対戦で、初対決はドローに終わりましたが、再戦ではネルソンが序盤からダウンを奪ってペースを握り、フェネック得意の打ち合いでも的中率で上回り、ネルソンがペースを握りました。そして迎えた第8ラウンド、ネルソンが強烈なパンチを叩き込んで、タフなフェネックからダウンを奪い、起き上がったフェネックを追撃し、レフリーが戦いを終焉させました。ウィラポンはムエタイで3階級制覇の実績を引っ提げて26歳でプロデビューし、4戦目で WBA 世界バンタム級王座を奪取いたしました。そして初防衛戦でガーナの超特級ナナコナドゥを迎えました。ナナコナドゥは当時すでに35勝しており、渡辺二郎選手や畑中選手を破ったヒルベルト・ローマンや、辰吉選手を破ったラバナレスを破っている実力のあるボクサーです。試合はコナドゥが初回から高速ジャブを放ち、どんどんプレッシャーをかけてきます。王者ウィラポンはコナドゥのジャブをかわしながら反撃し、早くも左フックでダウンを奪いました。しかしガーナの森林地帯からやってきたコナドゥはすぐに回復し、2ラウンドに猛反撃を敢行し、強烈な右パンチで王者をぐらつかせ、追撃の連打を浴びせ、ダウンを奪いました。
ラドゥは辰吉選手や葛西選手と引き分けたアブラハム・トーレスを2度 KO いたしました。元 WBA 世界ウェルター級王者アイク・コーティは身長は171センチとウェルター級では小柄なのですが、強靭な筋肉をまとい、硬いガードと強力なパンチを持っており、左ジャブでさえ対戦相手を破壊する威力があり、バズーカと呼ばれました。1994年6月、25戦全勝だったコーティは、30戦全勝の WBA 世界ウェルター級王者エスパーニャに挑戦しました。WBA 世界王者エスパーニャは、30戦全勝、25KO と、たくさんの KO 勝利を飾っておりますが、コーティは、鉄壁のブロックで、王者の攻撃を遮断し、11ラウンドに強烈なプレッシャーをかけ、破壊力のあるパンチでノックアウトを奪いました。エスパーニャから奪った王座の2度目の防衛戦にパク・ジョンゴを向かいました。挑戦者のパクは東洋太平洋王座を9度防衛し、日本では無敵だった吉野選手と佐藤選手を KO したアジア最強ボクサーなのですが、王者コーティはほとんど左ジャブだけで挑戦者パクを4ラウンドで仕留めました。WBA 世界ウェルター級王座の4度目の防衛戦では、コーティは実力者ビンス・フィリップスを相手に凄まじい右パンチの威力を見せつけました。コーティはこれまでの防衛戦は全て KO で試合を終わらせておりますが、フィリップスも33勝中 22KO と KO 率が高いハードパンチャーで、初回から激しい打ち合いになりました。クオーティはフィリップスの攻撃を冷静に硬いガードで対処し、打ち終わりを狙い、破壊力のあるパンチでフィリップスにダメージを与えていきました。そして迎えた第3ラウンド、強烈な右を連打で打ち込み、フィリップスを吹っ飛ばし、ダウンを奪いました。